はい、それではまずは皆さんもよくご存知の花形楽器、こちらですね、トランペットです。とても華やかな音がする楽器で、主にメロディーを演奏することが多いです。演奏するのは池田さん、山崎さん、森さん、そして私、本日の司会も務めます平野と申します。どうぞよろしくお願いいたします。続いてですね、続いての楽器は後ろですけども、ホルンです。角笛から発達していて、カタツムリのようにぐるぐる巻きになってますね。このぐるぐる巻きのチューブをこう一本に伸ばしてみると、なんと 3.7 メートルもあるそうです。はい、とっても柔らかい音がします。演奏しますのは阿部さんです。次の楽器はこちら、トロンボーンと言います。スライドという管をですね、伸び縮みさせて演奏する楽器で、他の楽器には真似のできないことができます。ちょっとやってもらいましょう。はい、ありがとうございます。演奏しますのは佐藤さん、次の楽器はこちらにあります、ユーフォニアムという楽器です。で、後ろ側に大きな楽器があると思うんですけども、こちらの楽器よりちょっと一回り小さい楽器で、とってもあったかくて優しい音が出ます。演奏しますのは溝口さんです。最後ですね、最後は後ろにいますチューバという楽器です。金管楽器の中で一番大きな楽器でですね、低い音で皆さんの演奏を支えてくれます。演奏しますのは小笠原さん、谷さんです。以上のメンバーでお送りいたします。本日はよろしくお願いいたします。続いての曲に移ります。続いてはですね、雰囲気をガラリと変えて、アイルランド民謡ロンドンデリーの歌をお送りします。作者不詳の伝承歌と言われていますが、アイルランドでは事実上の国歌として扱いを受けるなど、世界中で愛されている有名な曲です。ゆったりとした美しいメロディーで歌われているこの曲を、本日はトロンボーンでお送りいたします。甘く優しい音色をお聴きいただけたらと思います。それではどうぞ。
ました、トロンボンソロは、佐藤さんでした。もう一度お願いします。ありがとうございます。